酒でいびきって増えるんですか？増えやすいです。寝酒はいびきを悪化させることが非常に多いです。アルコールで喉の筋肉が緩むと空気の通りが狭くなって音が出ます。さらに眠りが浅くなっていびきの時間が増える方が多いです。対策はそんなに難しくなくて、今日から寝る3時間前に飲酒の量を控える、量を半分にする、あとはですね、仰向けで寝ることを避ける、これだけで変化が出る人がいます。家族で困っている方、この動画を共有してみてください。いびき無呼吸でお悩みの方、いびき治療専門上野いびきクリニックまでお気軽にご相談ください。